本日は機械人間オルタと大人ロイドということで、ご説明します。日本科学未来館にはね、大人ロイドとオルタというアンドロイドですね、アンドロイドというのは人間に似たロボットのことを言いますね。これがいます。その他にも子供ロイド、テレノイドがいます、ね、でこれらは人間とは何か、何が人間らしさをもたらすのかという、まあ、大きなテーマのもと展示されています。これがね、大人ロイドですね。はい、でこっちは子供ロイド、これがテレノイド、でこれがオルタですね。これがオルタですね。はい、これらを監修制作しているですね、石黒先生ですね、石黒特別研究所とかの大阪大学の、ね、先生ですね、このテーマのと長い間研究をしてきた、ということで、この先生が有名なのは自分そっくりのコピーロボット、ね、通称石黒イドを制作して、自分とは何かというのを考えさせてくれますね、で大人ロイドっていうのは見た目が人間そっくりに作られているんです。でモデルの女性からね、型を取って特殊シリコンで人間そっくりです、でそれはこれはね、遠隔操作型のアンドロイドで対話することと操作することの2つの体験ができます。で至近距離で対話したり操作によってね、他人でアンドロイドに乗り移る体験を通してより直感的に理解できるようになることを目指しています。でもう一つのオルタですね、これは見た目ではなく動きで生きていることを感じさせるアンドロイドです。で、先ほど第20回文化庁のメディア芸術祭のアート部門の優秀賞を受賞しています。でその概要のところにいろいろ説明がしてあるんで、これから引用しますとですね、オルタってね、メディアパフォーマンスってオルタ制作チームですね、で代表が石黒先生と池上先生ですね、で日本ってね、でまあ、こういうのが載ってますね。で作品概要、ロボットの持つ生命らしさを外見だけでなく運動の複雑さで実装したってことですね。でオルタは42本の空気圧のアクチュエーターで構成された体と、年齢性別が不明な誰でもない顔を持つ、その運動は、ね、CPG、 これは脊髄に存在して歩行などの周期的な運動を生成する仕組みですね。これをモデルにした周期的な信号生成器ですね。それとまたもう一つはニューラルネットワークってね、今AI とか言われてるね、ものですね、人間の脳の神経回路の仕組みを模したモデル、そしてオルタの周囲に設置した、ね、センサー、5つのセンサーが設置しています。これによって制御されるオルタとオルタ の CPG とニューラルネットワークね、これは適当にこう切り替わるんですがね、これにより生成された動作は自らの周囲を、認識する照度センサーや、距離センサーですね、これの値に反応して滑らかで、カオスティックな身振りを見せるという、ね、メカニズムも存在目的も生物とは異なる機械が、時には生物よりも生命性を感じさせるのはなぜかという問題を提起する作品だったんですね。でこの増殖理由ですね、人形も彫刻もロボットも人が人を作ろうとする同じ欲求の表れだと、それを創造と呼ぶのであり、そのための技術が芸術の原理だと、神は自らに似せて人を作ったとする宗教の存在も、人工知能や人工生命を科学として追求する態度も等しくこの欲求に根ざしていると。さて本作はハードウェア担当の大阪大学の石黒研究室と、ソフトウェア担当の東京大学の池上研究室の共作で、すなわちトップダウン的な制御とボトムアップ的な創発という正反対な二方式のドッキングによる人の創造の現在形だと、完全制御と完全不規則の狭間に目指されたものは、環境をセンシングしながら自発的な動きが創発する機序の実装で、2016年夏の公開は実験と称されたと。実際人に反応して流暢に喋るわけではない本作は、従来目指されてきたアンドロイド技術の否定で
その意味では交代だが、それでも多くの観客が熱心に見続けたという結果は、挙動不審性にこそ生命性や不気味な美の一端が、宿る詐称だろうと、この達成を評価したということで、中澤秀明さんが書いてますね。で、オルタに使用されているですね、ニューラルネットワークっていうのは、最近注目されている AI、人工知能に使われているやつですね。はい、で、これあの、ウィキペディアによるとですね、いろんなあの、言い方がありますが、まず機械学習っていうのがありますね。これ機械学習っていうのは、あの人工知能における研究課題の一つで、人間が自然に行っている学習能力と同様の機能をコンピューターで実現しようとする技術手法のことである。これはビッグデータを必要とするんですね。それからあのさっき あのニューラルネットワークですね、神経回路網ですね。これはあの人間の脳機能に見られるいくつかの特性をあの計算機上のシミュレーションによって表現することをあの目指した数学モデルでありって、研究の源流はあの生体の脳のモデル化であるが、神経科学の知見の回転などにより次第に脳モデルとは、まあ、ちょっとね離れてきちゃったとね、乖離が著しくなって、生物学や神経科学との区別のためね、あの人工ニューラルネットワークとも呼ばれているというね。ニューラルネットワークはあの教師信号っていうのは、あのこれはあのね、先生がいて正解を教えるということですね、はい、そういうことの入力によって問題に最適化されていく教師ありという学習とですね、もう一つはあの教師信号をね必要としない教師なし学習に分けられるんですね。で、明確な回答が用意される場合には、教師あり学習がデータクラスタリングには、教師なし信号が用いられるですね。中間層が2層以上ある、ね、深層学習においては出力に近い最後の中間層を教師あり学習で、それよりも入力に近い側を教師なし信号で学習する方法が、まあ、ジェフリー・ヒントンらによって、提案されているんですね。でもう一つ、またディープラーニングまたはね深層学習っていうやつもありますね。でこれは競技にはねこう4層以上のなんですよね、多層のニューラルネットワークですね。はい、これによる機械学習手法です。で近年ヒントンらによるあの多層ニューラルネットワークの学習の研究と、学習に必要な計算機上の能力向上及びウェブの発達による訓練データ調達の容易化によって、音声ですかね、あの言葉とかそれから画像ですね、画像のそれは、まあ、自然言語ですね、言葉ですね、はい、これを対象とする問題に対して他の手法をもう圧倒する高い性能を示すことが分かって、2010年代に普及している、ね、でも多層ニューラルネットワークが高い性能を示す、ね、要因の理論的な解明は進んでないということですね、はい、だけどなぜか、ね、すごい性能を持っているんですね。で2012年6月にGoogle の研究チームがコンピューターの、ね、誰にも教わったんじゃなくて自律学習によって猫をですね自力で認識できるようになったっていうことを発表したんですね。で YouTube に投稿された数千枚の動画を入力してニューラルネットワークは自分で学習し、誰に教えられたのでもないのに猫の存在を発見し、猫の特徴を理解して識別できるようになったっていうことね。で有名な碁のねアルファ碁なんていうのがありますよね。これなんかは中間層が12から14層もあると言われています。で、全体のねこれを機械学習というのがあって、その中にニューラルネットワークっていうのがあって、この中にねディープラーニングっていうのがこうねあります。でまあこれは人間のね人間とか、まあ、動物のですねニューロンで、ね、神経細胞ですね、日本学術会議の面白い情報館っていうのに載ってたんですよね。でここに細胞体があって、これ樹状突起軸索っていうのがこれ伸びてますね。でこれがこうずっとつながってまあネットワークを組んでるんですね、はい、脳全体にはね1000億個のニューロン神経細胞があると言われてます。ニューロンには2種類のヒゲがあります。
細胞体の周りにある短いヒゲの、ね、樹状突起と細胞体から伸びた長いヒゲの軸索です。軸索は長いもので数十センチもあって、別のニューロンの樹状突起とつながっています。このようにニューロンはつながりあり、複雑なニューロンネットワークを作っています。私たちがものを覚えたりして脳を使っているとき、このニューロンネットワークが太くなったりね、機能を高めたり新しくできたりします。でこうしてできたネットワークこそが記憶の正体なんですっていうことね。それから普通言ってるニューラルネットワークっていうのは、こう入力があって中間層があってね、で出力があって、でそれがそれぞれ全部こうつながってネットワークを組んでると。ただその中間層が少ない。でディープラーニングっていうやつは入力がこうあって出力があるんですが、中間層がN って書いてありますけどね、たくさん中間層があるわけですね。でそれぞれがこうネットワークを積んでやってるということですね。でディープラーニングってこういうニューラルネットワークが組んであるとね、これの機械ですね、コンピューターというか、その機械の頭脳ですね、機械の頭脳は自分で教師なしの場合ですね、自分でそのいろんなものの特徴を全部抽出して、でそれが何だということを、人間のように考えることができるということですね。はい。